ちょっと変わらないじゃないよ。よし、ここからここまで。そうしますと明日は先生とこう休みで、休みだけど10時から12時は私入院してる子の治療でいますけど、調子悪くなかったら今度の週末でいいですよ。そうですか、はい、ありがとうございます。なんか調子悪かったら電話してください。病院か私の携帯にね、はい、でも多分良さそうな気がするから今度の週末の方は、ね、うん、あれで、昨日出した薬も混ぜてね、しっかり飲ませてくださいね。あれはね、なんかささみと混ぜるパーッと食べるんですよね。なるほど。昨日出して、夜出していただいたやつ。飲みだめの薬が、プラリューの薬が飲みにくいね、あれね。ブツブツで割らないと。こっちはもう一度こっち切れる。そうそんな感じがいいんだよね。ちょっと前のがね、ずっと使ってる壊れたんでね。あ、そうですか。変わりました。あ、これ新しいんですよね。そうそう、確かに二つついてるからいいんですよね。マイクの音が嫌いだからあんまり、ね、怖がるなんで探すだけ。うちの掃除機で。あ、コーヒーに当てなくても。はい、まあそれくらいにしよう。はい、じゃあダメにして。よいしょ。よ。あとなんだっけな。全身にちょっとこれ吹きかけて、で軽く溶かすと。それから。歯磨きはどうでしょう。デンタルとかね、いろいろと忙しい。いろいろやることあるからね。ね、しょうがないね。今日は歯磨きしなくていい。朝の4時もね、やっぱりさっさっさっさ歩けるようになってます、うんこしに。真っ暗ですけど。こんなところだね。じゃあ最後に。はい。ちょっと待って。はい、じゃあこれね。どうですか？もういい、これは。これはもういい。これは私じゃあジャーキーと比べればそっちも美味しいねえ。それしかなければ食べるので。はい、じゃあ、変わったことがあれば電話ください。で、なかったら週末にしてください。じゃあ土曜日でいいですか。はい、はい、じゃあありがとうございます。はい、すいません。ありがとうございます。